はい、こんにちは。ということで、引き続き Ruby の木の間紹介していきます。で、一部立ち回りをピンクさんという視聴者の方のものを参考にさせていただいたので、ちょっとそちらの方の URL 等を概要欄に載せておきます。ありがとうございます。でなんですけども、参考にした部分がここで初手やばいっす。これこの初手のロダンめちゃくちゃ芸術的で、目印右に載せておくんですけども、矢印右辺をこの緑色の箇所に沿わせる感じで打ってあげると、ロダンがねうまく配置できます。これこれすごいよな、本当に助かります。はい、で基本的にはあとはもう目印つけない立ち回りですね。2手目は 4P のアナスタシア、まあ、爆発枠、爆発プラス居留場に当たってあげるだけで大丈夫です。で2捨てはルビーだけの友情コンボで突破ができないので、3手目と4手目の友情コンボを組み合わせて突破できる友情ですね。まあ、基本的に4手目に爆発入れて誘発していく立ち回りがめちゃくちゃやりやすいかなと思うので、まず4手目の爆発はおすすめかなと思います。まあ、モンゴルとかですかね。まあ、ある程度火力を補助できればいいかなと思います。で3手目のルビーはこれがねやばいんですよ。ダンクレーザーなんですけども、もうダンクしてないじゃんって思うんですけども、根元のダンク、ダンクレーザーって根元付近まで判定があるので、まあ、根元の判定でワンパンしていくっていう感じになりますね。これでまあ6700万紋章なしで安定するので、まあ、化け物ですね。はい、ということで2回目やっていきます。まあ右に記載しているようなことを解説していこうかな。でこの編成に関しても、まあ、ピクチャーインピクチャー余裕で対応できると思うので、ぜひやっていただけたらなと思います。まあ、基本的に狙いが1手目の、まあ、右端の目印だけなので、まあ、ここピクチャーインピクチャーギリギリ見える範囲なのでやってみていただけたらなと思います。で1手目なんですけども、まあ90キロパワー型だと90キロで、リドーライメだとちょっと分かんないんで、まあ自分で調整してこの位置に配置できればいいかなと思います。で2手目に関しては配置を崩さないキャラ、崩しすぎないキャラですね。あと爆発持ちは NG です。ルビーの軌道上に爆発持ち置いておくと、まあ、バンパーしづらくなっちゃうので、まあ、そこは NG ですね。で自由爆なんですけども、ここだと4手目にあとは平面削りを入れてほしいですね。あとルビーに紋章と遊撃、まあ、これ実際に試したわけじゃないんで、ちょっと確定で抜けられるかとかそういうのはちょっと分かんないんですけど、なんかそれでいけそうっていう感じはしました。はい、ってことで以上がね、まあ、木の間のルビーの立ち回りでした。ということでバイバイ。